こんにちは、マセン6494です。今回はドラゴンボールドッカンバトルの、ドラゴンボールスーパーブロリーの物語イベントですね、やっていきたいと思います。 Z ハードです。ね、何でやっていこうか、何でもいいんだけど、ダメじゃん。何でもいいんだけど、その何でもいいやつが出てこないっていう。これで、よいしょ。光ってたってことですか。なんかのカテゴリーで、手に入れられるやつが変わってくる系？もしかして。今一瞬止まった。ちょっと変わってくるね。多分。多少あれだね、映画のネタバレ的なやつも含まれるのね。じゃあ何カテゴリーがいいの？劇場版ヒーローカテゴリー。劇場版ヒーローカテゴリー。まあ一瞬ちょっと。ヒーローカテゴリーで、決めそうなの。全体のやつね。全体のやつだけ。何するの？だから、外しもやって、外しもあり、はいだで、劇場版ヒーローにして、OK で、いけ OK か。さあ、サクサクいきましょう。
しょう。ビロリ。あら、キープしちゃった。内容が、まあ多分あれだよね、ついていくわけねえだろ的な感じの発言するんじゃない。フリーザがブロリー見つけてくるのか。で、一緒に地球に行くと。で、ドラゴンボールでフリーザは身長を伸ばしたいっていうかね。でもフリーザとブロリー戦ってる感じしたんだけどな。そういう感じになってるのか。
どんどん強くなっていくタイプね。最初の方はだいぶ弱かったみたいだな。オオザルの力って普通の力の10倍戦闘力上がると。ここで止まるの。はい、ということでですね、今回はステージ5までドラゴンボールスーパーのブロリーでした。その間ね、キャラクター4つのキャラゲットできるみたい。はい、そんな感じですね。まあ多分おそらく、挑戦の方で新しく出てくるんじゃないでしょうかっていう感じですね。はい、ということで今回はドッカンバトルのブロリーでした。ではご視聴ありがとうございます。この YouTube 動画では雑談、本格配信、ゲーム配信を主にやっております。また引き続き頑張っていきたいと思いますので、よろしかったら上にあるチャンネル登録ボタンをポチッとお願いいたします。あとグッドボタンよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。じゃあね。